行すれば、韓国は自立できます。国会に響いた絶叫に、国民の 67% が熱狂しました。しかし担当局長だった私は、知っていました。その 67% が、質問を一つ隠して作った数字だということを、生贄として呼ばれた公聴会で、私は電卓を取り出しました。弾き出された答えは、68年。その衝撃の全貌を、今公開します。始める前に、チャンネル登録と高評価をお願いします。そして日本頑張れ、とコメントで日本を応援してください。その日国会の公聽会場は異樣な熱気に包まれていました。傍聽しの120人が一に拳を突き上げていました。壇上の難はマイクが入れるほど折り締めて叫びました。断交すれば韓国は自立できます。参選の国会議員看度157岁。产业委员会の委員長にして期待同一支持率1位。拍手は30秒間見りつみませんでした。口笛と환声が天井を揺らしました。その熱狂の真中に一人だけ静かに坐る男がいました。正言台の前で黑手杖を折り締めた白髮の官僚。その日の真珠として呼ばれた男。それが巣です。巣らあの日二つの数字の間に入っていました。1は67점。国民の 67% が日本との断交を支持するという数字です。もう1は68점。巣が電桌で後期出したまだ誰も知らない数字でした。なぜ国民の 67% が断交に熱狂したのか。なぜ政府の局長だった巣が真珠に選ばれたのか。そしてなぜたった2度の計算がこの熱を詰めたのか。3時間12分後の会場はじんまり変わることになります。しかし本党のウユはここからです。紳士釣れました。そどんじんと紳します。韓国の产業通商資源部で局長を埋めていました。但党は素材不品装備の政策总括。公示に入って29年になります。そして東日本5カ年計画の实務責任者でした。日本での一村からバケ出す。その国家計画の数字を管理する立場だったのです。このウユは巣の告白です。没計划ではありません。巣は5年間国民を騙していたからです。正確に言えば巣は一心もついていません。ただ本党のことを全部は知らなかったのです。巣の胸ポケットにいつも黑手杖があります。その種類とは別に本党の数字だけを書き込む手杖です。この習慣は父から受け継ぎました。父は40年前南部の電子团体で動区技術者でした。世のランミタ作業父の胸に同じ黑手杖を刺していました。信件のその手杖をすら金も金王についています。最初のページに日本語の英文が書かれています。数字を持きなさい。数字があなたを処ります。その下に小さな署名があります。关口。谁なのか父は毒を揺りませんでした。日本人の先生がいた。ジョの家にそれだけをぽつりと言いました。巣はその美人の女を知らないまま29年間い人をやってきました。この英文の本党の意味を知るのは全体が終わったほのことです。まず巣の最から話させてください。東日本5カ年計画は每年成果報告書を出します。その報告書を書くのが巣の趣旨でした。最終年度の發表はこうでした。国產化課題の達成率 91%。新聞は一致に書き入れてました。東日本是史上の完成。しかし巣の黑手杖には別の数字がありました。字の基準で計算したと代替る。8.4% です。91と 8.4。同じ現实を測った2つの数字です。からくりは単純でした。
簡単な屏幕から数へだ程率が下がります。しかし字の大きい核心素材はほとんど手つかずでした。白点の答案だけを並べて0点の科目を因数。それが 91% の整体でした。種類はついていません。ただ全体を見せなかっただけです。3が忘無数字を下が取る。いい所とはそういう場所でした。そしてすらその共犯でした。演绎がいつだけ主されるならこう演绎ます。まさか報告書が断交の燃料になるとは知らなかったのです。春日の世論調査が発表されました。日本との断交を支持しますか？支持 67%。5年前の統計質問では 29% でした。倍以上に分裂上がっていたのです。その家のニュースは 67% 以上でした。SNS では断交という演繹が1日で210万回使われました。ついに国民が無を決めました。日本なしでも生きていける。書き込みは地理のようでした。反對する勝利ら大後期の反省がビンビました。そして3日後の難が動きました。感動曲。国会の会見場212人の議員を締めち揚げしたのです。對日斷交檢討決議連帶。ビハカメラの放列の前で全を整理上げました。断交すれば韓国は治理できます。67% の国民がを繰り返しとこにいます。そしてこう演にチェりました。日本が社えても来るものは一つありません。会場は拍手で舞いまりました。検診の質問をした記者が一人もいませんでした。一人だけいました。ロイ人事地の記者が根拠を尋ねたのです。美の答えをすら一声忘れません。根据は政府の報告書です。国産化は 91% 完成しているのです。テレビの前ですら動りつきました。その報告書が断交の根拠として整理されていたのです。67% を取ったのは賛同者ではありません。その報告書でした。その家の討論範疇では人事評論家が背負っていました。馬英九55歳。どの州に出ても第一次統治でした。一成率古時代の数字ですよ。K 半導体がもう日本を超えました。断交はリスクではなくチャンスです。光刻紙から拍手がつきました。数字を出す者は誰もいませんでした。熱狂に根据はやらないのです。挺青5年前の再放送のようになりました。日本のビルがまた盆から消えました。日本新規の旅行を取り消した対応が印象と呼ばれました。交叉点にはつりと書かれた血がはためきました。しかしその首長は別の選手も映っていました。その統治3ヶ月で140万人の国民が日本新規の飛行地に積んでいました。血の下の選手とはそういうものでした。決議連帶の地揚げから数日後のことです。スラ产業委員長室に呼ばれました。感動曲はそばにスンクスンミサンズをやらしていました。局長来味があります。断交が可能だという報告書を取ってください。スラーを言いました。可能かどうかを検討しろという意味でしょうか。ビは笑いながら手を横に整理ました。检討はやりません。結論は決まっています。数字は合わせて来ればいい。部の温度が下がった気がしました。スラ条理出すように言いました。数字には順序があります。結論から数字を取れば統治でアナク小说になります。ビは3字を詰めてスノムを見ました。明白いことを言う人だ。ではいい演繹をいつじゃえてあげましょう。そしてビはの台詞を口にしたのです。計算はいい便所のすることです。国民が求めているのは勇気なのです。
スラ一里して步を出ました。廊下の窗に白发の真で立つ粉の眼が映っていました。只是に、정개봤으라 진도 고소本物の手つきになります。断れば29年の公主人生が終わります。そのイエスは書斎で負の手帳を書きました。数字を持きなさい。数字があなたをおります。40年前の吞せたインク。負3。燃えた数字が5を偏数道具にされたしはどうすればいいのですか。大の大割に小さい用のにおいの地位だけがそりました。スラ人気調子から具伝上を处理しました。谁の指示でもない自身のための計算を進めることにしたのです。断交という言への本当の時段はいくらなのか。この後は日本なしで何年生きられるのか。谁も計算しないのなら数字の犯人が計算するしかありません。そのイエスは伝上を書き進めました。そして3日後、スラ68という数字の前で動けなくなるのです。しかしその数の数はまだずりませんでした。この計算が数の29年のラニャス導火線になることを。そしてその台を度見下げる場所がの宮廷会場になることも。ここから3週間後スラ甚至として正言台に入りつくことになります。しかしまずは3日間の話をさせてください。い人の官僚が住まれて詰めて通分のための計算をした3日間です。スラ周末の書斎に資料を積み下げました。税关の統計业界の納入台账5年分の实際報告。そして府の新建の林に具伝上をつきました。最初に政府发表の数字を分解しました。国产化達成率91%。屏幕の数だけを据えた数字です。スはそれを知能と工程の基準で分別しました。すると 8.4% になりました。次に代替が不可能な核心屏幕だけを抜き出しました。入光材料特殊が精密装備。半導体の心臓部に当たる屏幕です。5年前その对日依存率は 87.6%でした。国家預算を注ぎ込んだ5年後 81.6%。5年間で下がったのはわずか 6.4 ポイント。1年あたり 1.2 ポイントです。スラ전에를図で伝上を書きました。残った 81.651.2 でくる。画面に数字が浮かびました。68.1。이 층をゼロにするまで68年。スラ伝上を3回書き写しました。大破3回とも同時でした。68年後。今年生まれた子供が年金を受け取る賃です。断交すれば自理できる扉は開びました。しかし数字ら人家に言っていました。自理には68年かかりますと。スは5年間の成功事例も解決しました。リエバール電池素材の国産化成功发表。自記は練られたのは低純度の泛用品だけでした。最先端の工程はその後も全量が日本製でした。發表資料にその意思はありませんでした。図が書かなかったからです。そして知能上の携帯電話を全詰めました。この小さな機械の中に日本の素材と装備が生きています。断交とはこの画面が消えるという意味でした。ちなみに倉庫の在庫も調べました。核心素材の国内在庫は平均23日分でした。68年が必要な後に残された時間は23日。スラ手帳にその数字を書き込みながら吸いました。これは統計ではない。この診断書だ。不かったのは数字ではありません。この数字を誰も手に落としないことでした。その周末スは何の灰に想買いました。关島。アワビ養殖の産地です。ニュースである印象を全宝でした。
断交运动と一緒に广がった根据のない順。日本の海は全部污染されている。その順が日本産だけでなく韓国の湯まで全棄権にしました。海のものは全部危ないという空気になったのです。水产业界の被害は半年で7300億ウォン。日本円でおよそ772円です。한 장이 좌우 3번 왕호 도착해라를 진어でした。강로经理市场は周前なのに人家でした。经理人の손だけが空の箱の間にしゃぎていました。강대会ったのは二代目の楊智业者でした。저만석 59歳。ロプの字が組まれた手で空の손を移しました。卖相は 63% 消えました。그러니다 정의의 오 연마되지 않으시마시다.全員家 주가이루連종です。すめてくれと옌딸와 자오카라죠 임미마시다. 민창호 후배나 갔단 데스. 20년 이순이 전이 전딸 옌종로 민창호. 민호성가 춤에대 열애마시다. 미화하요 젠타마마 야니마시다. 전주자노 이안대 하이노 주도안가 죄마룬 데스. 왕호 상계를 젠이 주도안가 쓴데 이룬 데스. 스가 허모 야네마센 데시다. 선호 중호 광메타 나노 양가 북한다 가라 데스. 간도 효과와 강의수를 유민타진이 고연이 방때いました。渔民の衛生管理の問題です。自分で火をつけて烧けた家の土地を詰める。朝鮮はテレビを消して人家に言いました。あの人は肺に来たことも多いでしょう。そして不粋なことを口にしました。日本の主員船だけは入れなかったんです。その家への異味を知るのはもっとほのことです。ソウルに立った家주차장에는女性が立っていました。名次には司論調查会社の名前がありました。ソウルで달아보소 시분 시광 한세 41歳。あの 67%を지지시다失務責任者でした。비리화풍통を차시 출시대言いました。팔판の質問をご存知ですか？이외가分からずすらそうを伝にました。ビリ女は人家に証明を進めました。あの調查に続きの質問が設置されていたこと。断交で半導体工廠が閉まるとします。あなたや家族の出資に影響が出るとします。それでも支持しますか？その大は 6.7% だったこと。67% と 6.7%。現实を5つらせただけで支持は10分の2になりました。しかし发表の前日以来主カラメルが来たこと。而字幕の質問は国民を混乱させるだけです。報道資料から発出してください。查出人把智力战略研究院。あのナノシンクタンクでした。ビリ化風筒をスの手に足吹けました。原でたとめるの指示でした。67%は質問をいつ因して做った数字です。局長さん。数字を月處理にしないでください。ビニュの手は冷えて전에ていました。会社を数觉悟の전에でした。ビリ女は归立地にいつだけ理由を言いました。統治を選んだのは数字が公平だからです。平時者の一票も真知の一票も統治ですから。その色順手に消す人たちが許せないんです。スラ風筒を法の違反に入れました。67の전티と68の計算。二つの数字が4の法の中で並びました。数日後司法また委員長室に呼ばれました。感度評価上期限でした。局長報告書は尽でいますか？司法大の代わりにいい名の字を差し出しました。68年の計算でした。ビハ一片もせずに字を違反しました。数字の話はしていません。士官の一字の話をしています。図が持っているとビハ3字をビじました。では別の話をしましょう。あなたの区の职員たちが来年どこにいるか。それは巣が決めます。不下を人治に去る。
29年のいい人生活で一番冷たい写真でした。つらりちさんがって言いました。数字はあなたの部下ではありません。そしてその部下もあなたの数字ではありません。ドアを閉める瞬間美濃生が追ってきました。後悔しますよ局長。数日後一所の公文書の間に一枚のメモが写まっていました。委員長室からの非公式の指示でした。結論は決まっている。数字は合わせてられること。ピノチャンニアの何のビジでした。ビハスを締め切っていたのです。字をチャンしてもこの官僚は守ると信じていたのです。字はそのメモを封筒に入れて保管しました。いつか数字がこの字の字段を計算する日が来る。そんな予感がしたからです。報復は以上から閉まりました。すに標的检查の通知が届きました。615年前の出張費の处理でした。同時に待機发令。29年で初めて字の内茶を言げました。テレビでは評論家のマインチョルがしゃっていました。官僚の分治で政治に狙うなということですよ。そして数日後何の通知がブリーフィングを開きました。ソドン人の父親は日本企業に吸われた技術者でした。七輪子二代の親友です。すらどんな侮辱にもなえるつもりでした。しかし死んだ父をたむことだけは別でした。父は油まみれでこの後の最初の工廠を毁した人です。その書を吸われた書と踏んだのです。その家すら父の写真の前に撮りました。子供の血の記憶がいつだけ鮮明にあります。家中に無を決めますと大将に登記がついていました。作業服のままの父がページを完めて墓をすいていました。兵所長でした。墓をすいてるのとは似たすに父が言いました。今日の実践の因だ。実践は死をつかない。でもビデルと生が变ある。その生をしきり埋めておくんだ。ページが死の統治者の締まりでした。吸われた書ではありません。この後の実践の生を40年運き続けた書です。四大天下を出る日断ボル相一を包えていました。29年の公治は相一に染まりました。30年近く愛残を交わした人輩員が深く頭を下げてくれました。すがちきそうになりました。その家所在で父の手杖を書きました。数字を持きなさい。数字があなたを背負ります。背負ってくれなかったじゃないか。初めてその言い分を踏みました。数字は死の字も名誉も背負ってくれませんでした。すら手杖をびじて電池を消しました。老けたと吸いました。その手電話が鳴りました。关島の肺からでした。局長さんニュースを見ました。超満足の生は日消けしたままの生でした。うちの肺はまだ済んでいません。あんたの数字もまだ済んでいないでしょう。延々に決まった死にビはしゃいました。于是は顔が变わるのを待つのが事實です。電話を切ると진도 하도にメッセージが届きました。ハンセヨンからでした。真人死に進もりちます。そして一朝一通の封書が届いたのです。国会公聽会への出席要求書でした。一提了脱日本計劃の失敗見證。要求者の欄に何の名前がありました。監督局は明日を公開處刑するつもりでした。失敗の主犯として戦地にするつもりだったのです。封書を筒書が전해ました。公布ではありませんでした。無者전이でした。ビは知らなかったのです。巣の顔に歯が露っているのかを。ビは处刑台を用意しました。巣はそこを教壇に弁ることにしました。公聽会の茶碗の南原城で宣言していました。公聽会は3時間で終わりますよ。官僚一人を整理するには十分です。
会場にいると棒听席の120人が一起にこちらを見ました。動員された支持者たちでした。最前列には評論家の家もありました。马英九は悠々の笑みで図を積んでいました。放送で習主席の会を撮りに来たのです。前国奴。小さな声がはっきり聞こえました。監督局派委員長席で扇子を揺らしていました。悠々の微笑みでした。開会と同時にビハマイクを持ってリーチさんがありました。断交すれば韓国は自立できます。棒听席から拍手と欢声が上がりました。その他を咲いた失敗者が今日ここにいます。国民の民で見證します。全体の視線がすにつさりました。スラー前言台に立ちゆっくりと顔をかいきました。まず巣の上からsunし下げます。会場が一瞬で静かになりました。主席を再次会場は被告の反击を預想します。しかし告白は預想の外にあるからです。国場は91% という数字らすが通りました。そして数字は国民を騙しました。その方法を今から証明します。すら大型モニターに2つの数字を印しました。91と 8.4。屏幕の数で数えれば 91% です。진어で数えれば 8.4% です。成功した100屏幕の진어よりちゃんと30屏幕の진어の方が大きいのです。政府5年間簡単な問題だけを解いて満点だと發表していました。数がそうすいたからです。委員席がざわつき進めました。想定された人数規が分で進めたいんでした。次に 67% の話をします。図の合图で参考人席のフェが開きました。反省音でした。野党側の幹事が参考人として追加していたのです。ビデューハマイクの前で2度だけ深呼吸をしました。調査には8番の質問がありました。工場が集まっても支持するかと問いたのです。答えは 6.7% でした。会場がざわめきました。ビデューは続けて一通のメールを読み上げました。而字幕の質問は国民を混乱させるだけです。報道資料から発出してください。查出人は智力战略研究院です。監督局の3つが集まりました。その後他の調査会社2社が同時質問で再調査しました。結果は 6.9% と 7.1% でした。67%は質問を一因して取った数字です。スラマイクを人気取り人化に吹けちゃいました。国民は有価だったのではありません。数字を見せてもらえなかっただけです。棒听席の权がいつまたいつと下がり進めました。3字幕の数字です。不買運動で減った日本之消費財の収入は年3,400億でした。日本円でおよそ360円です。同時年買い続けた日本之の產業必須財は18兆7,000億ウォン。およそ1兆円です。その差55倍。ビルを我慢しながら工場の新帳は買い続けていたのです。そして断交支持 67% が発表された3ヶ月。240万人の国民が日本新規の飛行機に乘っていました。監督局の家が強くなり進めました。ビハマイクを同様に叫びました。诡辩だ。図がやったはずです。計算は一便乗のすることだと。すらその家にを抱いていました。レハ委員長。今日は計算一便乗になりましょう。ご一緒に計算していただきます。すらモニターに電卓の画面を印しました。代替不可能な核心屏幕の对日依存率5年前は 87.6%。国家預算を注ぎ込んだ現在 81.6%。5年間の改善は 6.4 ポイント。1年あたり 1.2 ポイントです。
대화 잔인호 81.65年 수 1.2대 끓이마스会場の全員がモニターを詰めていました。すらい横ずつゆっくりと立ちました。81.6 1.2 イコール68 68年です。断交で自立するまでこの後は68年かかります。今年生まれたちが年金を受け取る賃です。ちなみに核心素材の在庫は平均23日分です。68年が必要な後の土時間は23日なのです。会場は水をだったように決まりました。全を下げていた番厅しか動きませんでした。最前列の満員長はいつの間にかを着いていました。笑颜も笑えていました。感動力は水を祈りてて見ました。コップを筒その下に半が光っていました。宣言と計算が初めて同時部で相結合った瞬間でした。什么をポッタのは与党側の委員でした。その計算は極端な假定に基づくものでは、すが用意していた3枚の図を告げました。同時計算を国策研究院と民間研究所2社に依頼しました。結果は67年、68年、71年。一般間に假定でも67年です。委員は静かに実施しました。以後数字での質問は出ませんでした。周知を告げる無垂の因が遠くに聞こえました。3時間で終わると言われた公聽会はまだ前半でした。図のパにはあと2枚の図が残っていました。1枚はあの難が残した図。もう1枚は40年前の筆記。初心の後半段はここからが分番でした。休憩の後、会場の空気は変わっていました。処刑を見に来た人々が審判を見守る人々になっていたのです。私は再開と同時に最後の検証を始めました。では、断行した場合に何が起きるかを申し上げます。感情ではなく物流の話です。革新素材の国内在庫は平均23日分です。24日目から主要な半導体ラインが順番に止まります。1ヶ月以内に輸出の4割が止まります。携帯電話の新製品は発売日を失います。病院の検査装置も部品の供給が止まります。これは脅しではありません。在庫表です。カンドヒョクが机を叩いて叫びました。他の国から買えばいいだけの話だ。私は準備していた答えを返しました。代替できる品目はとっくに代替しています。残った 81.6% は代替先がないから残ったのです。世界のどこにも売っている店がありません。彼の声が少しかすれ始めていました。そして最後に2枚の紙を公開します。私はカバンから1枚目を取り出しました。結論は決まっている。数字は合わせてくること。委員長室から私に届いた指示のメモです。結論が先で数字が後。この国の 67% はこうして作られていたのです。会場が爆発しました。記者席が一斉に立ち上がり、フラッシュが走りました。捏造だ。彼の声は完全に割れていました。私は静かに2枚目を掲げました。2枚目は登記簿です。委員長の地元に誘致された国産化クラスターの用地。開発を担う会社の代表は委員長の実刑です。断行を叫ぶほど国産化予算は膨らみました。予算が膨らむほどあの土地の値段は上がりました。愛国が事業だったのです。カンドヒョクは何も言いませんでした。言葉が尽きたのではありません。数字が彼の言葉を全部使い果たさせたのです。時計を見ると、開会から3時間12分が過ぎていました。3時間で終わるという予言は半分だけ当たりました。最後の12分間、整理されていたのは彼の方でした。私は締めくくりに、傍聴席の一角を見ました。そこには、関東から来た漁師たちが座っていました。日焼けした顔のチョマンソクもいました。この会場には被害者の方々が来ています。根拠のない噂で海を失った人たちです。その人たちに衛生管理の問題といった政治家がいました。数字の前に謝罪を求めます。カンドヒョクは
目を伏せました。謝罪は最後までありませんでした。私は最後に黒い手帳を取り出しました。私の父は40年前の電子団地の技術者でした。親子2代の親日と呼ばれました。その父の手帳の最初のページを読み上げます。数字を磨きなさい。数字があなたを守ります。この5年間、この国は数字ではなく感情を磨きました。その結果が 67% であり、その請求書が68年です。以上で証言を終わります。私が一礼すると、会場は7秒間、静まり返りました。そして拍手が起きました。朝、私に売国度といった傍聴席からでした。拍手の方向が変わった瞬間でした。カドヒョクは閉会と同時に裏の出口から消えました。委員長席にはあの扇子だけが残されていました。その夜からドミノは倒れ始めました。公聴会のクリップは1日で1200万回再生されました。決議連帯の署名は112人から9人になりました。議員たちは我先にと名前を消したのです。決議案は上程すらされずに廃棄されました。数日後、クラスター特権疑惑に捜査が始まりました。党は彼の除名を議論し始めました。次期大統領候補の支持率は27% から3% に落ちました。それでも彼は報道陣の前で言い張りました。間違っていたのは私ではなく、タイミングです。反省は最後までありませんでした。あの評論家はどうなったか。日本を超えましたと笑った映像が切り抜かれて広まりました。マインチョルはすべての番組から静かに消えました。最後の投稿は一行でした。しばらく休みます。それきり戻ってきませんでした。政府も動きました。経済副首相が対国民談話を発表したのです。我々は日本に勝ちたい。だからこそ日本と共に立たなければなりません。競争と断交は違う言葉だと国家が認めた瞬間でした。では、当の日本はどうしていたか。記者団に問われた官房長官の答えは一向でした。隣国の議論にコメントはありません。それだけでした。抗議もなく、勝利宣言もありませんでした。その週も、日本の素材会社は定時に納品を続けました。騒いだのは韓国で、変わらなかったのは日本でした。関東の海にも、潮が戻り始めました。噂の正体が全国に中継されたからです。魚は悪くなかった。その当たり前が市場に戻ったのです。チョマンソクから1枚の写真が届きました。競り市場に箱が積み上がっている写真でした。そして彼はあの言葉の続きを話してくれました。日本の取引先だけは離れなかったんです。彼は帳簿を見せてくれました。相場が暴落した半年間の取引の記録でした。北浜商事という日本の会社が買い続けていました。1円も値切らず、契約価格のままです。担当の大村さんはこう言ったそうです。相場は下がっても約束は下がりません。チョさんはその一行を事務所の壁に貼っていました。さて、私にはもう一つ、宿題が残っていました。手帳の最初のページ。関口という署名のある字を探すことです。父の古い勤務記録から一つの社名が出てきました。東方石。40年前、団地に技術者を派遣していた日本の会社です。私は休暇を取り、日本へ飛びました。会えたのは、引退した一人の技術者でした。関口治、81歳。小さな庭のある家で、彼は私を迎えてくれました。名前を告げると、彼の目が揺れました。あの団地の、蘇さんの息子さんですか。彼は奥の部屋から古いアルバムを持ってきました。黄ばんだ写真の中に若い父がいました。油まみれの作業服で笑っていました。お父さんは一番質問の多い青年でした。夜中まで残って機械の音を聞いていました。私は手帳の最初のページを見せました。彼は老眼鏡をかけてしばらく黙っていました。私の字です。帰国する私にお父さんが手帳を差し出したのです。何か一つ残してくださいと言われました。40年前の一文はそうして生まれていました。関口さんは一枚の古い手紙も見せてくれました。拙い日本語でこう書かれていました。先生、
私たちが初めて自分の手で作りました。差出人は父でした。団地で最初の部品が完成した日の手紙だそうです。教え子の頼りほど長生きの理由になるものはありません。私は聞きました。3年間も教えたことをなぜ誰にも話さなかったのですか。彼は湯飲みを置いて静かに答えました。言えば恩になります。黙っていれば力になります。技術はそうやって渡すものだと教わりました。弟子たちに追い越されたことも聞きました。彼は笑って答えました。弟子に抜かれた日を教師は卒業式と呼びます。私はその庭で泣きました。56歳の官僚が声を上げて泣きました。親子2代の親日と私たちは呼ばれました。その通りでした。父は日本人に学びました。だからこの国に半導体があるのです。侮辱のつもりで放たれた言葉は事実としては勲章でした。帰りの飛行機で私は考え続けました。私は68年を屈辱の長さだと計算していました。違いました。あれは日本が黙って手渡し続けた時間の長さでした。依存とは鎖ではありませんでした。先に歩いた者が後から来る者にかけた橋でした。立つと叫ぶ前に感謝することもできた橋です。公聴会の話は海を越えて報じられました。ロイターの見出しはこうでした。感情の 67%、現実の 6.7%。英国の経済誌はこう書きました。一冊の黒い手帳が一つの決議を止めた。日本は最後まで一言も自慢しませんでした。数字と世界が代わりに語ってくれたからです。私はこの物語から二つの言葉を残したいと思います。一つ、感情は表を作ります。しかし、半導体は作れません。もう一つは、あの庭で教わった言葉です。恩は語れば消えます。黙れば力になります。あの日、壇上の男は叫びました。断行すれば、韓国は自立できます。彼は宣言で戦い、日本は沈黙で与えました。宣言は5週間で消え、沈黙は40年残りました。黙って手渡す強さを誰が持っていたのか。戦後の日本を築いたあなたたちの世代です。技術も時間もあなたたちは黙って渡してきました。その静かな強さこそ、この物語の本当の主人公です。あれから1年が経ちました。監査は私の潔白を確認しました。私は役所に戻り、後輩たちに一つの習慣を教えています。黒い手帳を持つことです。公式の数字とは別に、本当の数字を書き留めること。私の手帳の最後のページには、新しい数字があります。9。関東から届いた文字の中の数字です。5人を全員呼び戻しました。今日から9人で船に乗ります。チョマンソクの船は今日も海に出ています。そして私は関口さんに1枚の写真を送りました。黒い手帳を持った若い後輩たちの集合写真です。裏に1項だけ書きました。先生の一文は今も現役です。最後に皆さんに伺いたいのです。あなたも誰かに黙って何かを手渡したことはありませんか？技術でも時間でもたった一言でも、その静かな贈り物の話をコメント欄で聞かせてください。騒がしい宣言より静かな一文が長く残ることがあります。この物語がその証拠です。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価もどうぞお忘れなく。それではまた次の物語でお会いしましょう。